ほとんどのミスの要因が、ココロちゃんから見て、シャフトに対して右にある状態が、うんうん、ほとんどのミスを作ってるんですよ、ゴルフって、うん。プロレベルでも実は結構そうで、芝が薄い時なんかはもう、うん、ほとんどもろ出るわけ。その技術差が。テーマがラグで、ラグ。時間差ね、ラグっていうと。はい、いわゆるダウンスイングでためが深いとかっていう話になってるけど、で、ちょっと軽く打っていかないんで、今日は。そう。そうそうそう。で、今みたいなのがたまにあるっていう、はい、いうのは、自分でタイミングを自ら作ってるわけ。でも、もっと安定させていくでしょ。来年アンダー出したりとかなっていくと、いつもクラブの重さっていうのを感じ取る能力がすごい必要になってくる。クラブの重さね。そうなると、今日、もろ感じるよ。まずヘッドここに置きっぱなしで、手元だけスッと。そう、はい。全然違うように感じるけど、一緒になってくるから。で、こう入っていく。こういう動きって、時間差だ。これだと重さ感じるでしょ、急に。今日ちょっと物理の授業みたいなのしていい？はい、やっぱスイングって振り子ってよく言うでしょ、はい、でもこの状態でスーンスーンとこうやって動き出したらこれずっと動いてるじゃないですか、僕は何もしてないじゃん、こいつが勝手に動いてるじゃん、で僕はじゃあ何を感じるかなって言ったら重さを感じたりとかするわけ、ああゆらゆら動いてるってな、左ってなとか、でもこの感覚じゃないでしょ、今はまだこっから行きました、さあこっから動くってやってるでしょ、自分でこれを体感しますけど、この状態。こっから今の振り子を作るにはどうするの、ここ何やるの、そう、体じゃ動かさないでやってみて。体動かなかったら。そう、これもう振り子生まれたでしょ。これそう。こうじゃんが手元を動かすじゃん。手元を。一度きっかけを与えてあげるだけ、自分で。た、うん、だこいつが追随して動いてくる。ってことは、手元とこいつにスタートはこうラグがあるわけじゃん。あります。こういうふうに逆に追に動かす。あ、そっか。そう、こうじゃんは、このヘッドは動かそうとしないで、うん、ここ、自分のここだけを、いくよ。こうやったらほら動き出す、ね、ほら振り子同じじゃない、絶対、あ、なるほどね、そう、いつも自分の手元グリップがゴルフクラブよりもずっとリードしてるの30センチぐらい、そうするとこの関係性が崩れないじゃん、崩れない、そう、でもここで一回持ちました、こっからさフェース面当てたいとかやると崩れるでしょ、関係が異常にクラブの重さ感じ出すから、まず切り返しでなんだこれってこれ時間差かかるでしょ、なんか後この辺に後ろに、そうそうそう、あるでしょ、重さが、そう、ほら、そう、これででしょ、これでもまだね硬さがあるから自分で管理できる気がするから、うん、自分で持ち上げちゃうんだけど、これが紐だってイメージしたら自分の管理できない、ね、はい仕事終わり、そう、こうちゃん仕事終わり、そう、こっち見したいからこっちにエネルギー出すだけ、そう、こういう感じ、うん、何これ石井選手こうやってるだけじゃんっていう話でしょ、昔の人こうなって、そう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 。かっこいいでしょこの動きだと、そうするとこれやった後これだと振り子だと思って、本当にあの白いのイメージして、そう、インパクトあんまり意識しないで、そう、うん、そう、めっちゃ感じ出してきたよ、そう、そう、ぐにゃぐにゃに感じるよね、重さが入ってきたよ、重さが入ってきた、ほらそっか、ね、ほら感じ出してきた、これ素振り多分 2時間ぐらいできるよ多分これやってるとなんかこの辺からクラブがそんなとこから来るじゃん、そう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 、でそれもドリルで本当にやってほしいわけ、もう一回こういう状態からこういうイメージ、おーそうすごい、OK、やってみて、右手、そう、置き去りでドン、そうそうそう、ぐにゃってくるでしょ、そう、自分のすごい、そう、これ今やっと初めて一番できた、そうそう、そういうこと、そう、綺麗綺麗、これめっちゃ遅いです、クラブ帰ってくる、そうそう、すげえ近い、すげえ近い、これこれごめんビデオがね、そう、だんだんスッスッってなってくるから、それがそう、ゆっくり打てるでしょ、うん、待ってるから、だから前回やったコッキングとかをオートマチックに起こさせるような作業だよね、これ勝手に起きる、そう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 、こいつが隠れてるから、だからこうなると今ちっちゃいギュッて持っててもこう時間差はできてくるじゃん、これ見えないでしょ、そうしてるのに、でも今置き去りにしてんの、だからこれゆるゆるにすると、ああ、そう、でもちゃんと握っておくと、コックしてるだけに見えるでしょ、うん、そう、置き去りっぽくない、これがゆるゆるだとこう、
ゆるゆるそう。でもちょっと握ってるとこ普通じゃない。はい、置き去り。そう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 。そう、コーリの中でこいつをほら追い越しさせてるでしょ。だから怪しいわけ。ちょっと追い越させないじゃん。ずっと振り子だからずっとこいつがこういう動きで、そういうこと、そういうこと。そうするとずっとアプローチうまくない。